Two Friends in Shibuya。 これはダイスと源太郎の物語。その夜渋谷では地元の人々が集まる祭りが催されていたそうです。敵屋のダイス、らっしゃいらっしゃい、もう一つらっしゃい、寄ってらっしゃい、見てらっしゃい、見るだけならただなんだ、ほらそこ行くだな、ストーリーだなんて工場だ笑っちゃうわ。ここにありますは西洋から舶来のトランプのある品物を手に取ってごらんあれ。普段ならば1000のところ今日はもっと頑張れと、半値の500だ言ってくれ半端ねえと。半値とは半端ない、それは太っ腹。どっからどう見ても顔が得の品かな。ポーカーにブラックジャック、おいちょ株にバカラ、それだけ遊べればこいつはお宝だからこそこの出会いは千載一遇。妨害の喜びに景観にじむ、火のつけどころはないはずですが、ついたままですよ100円の値札。あれちゃんと剥がしたはず。あれ嘘ですよ。そこの100円ショップで同じものを見かけたものですから釜をかけてみました。ちくしょう。すげえなおい、ジャックポットだぜ。